ストゲストを呼んでいます。こちらの方です。こんにちは、白銀アース研究員の菊池です。田所です。知的、頭良さそうですね、研究員さん。ありがとうございま す、ね、さあ皆さん、最近暖かくなってきてますね。そうですね、もう5月ですもん ね。そうですね、入学入社が済んで結構お疲れの方もいらっしゃるんじゃないでしょうか ね。お疲れの方多いですよね。そんな皆さんに今日はスタミナ満点プルコギを作ります。一緒にカモンカモン。材料はこちら、牛こま肉と人参、玉ねぎ、ピーマンです。まずは牛こま肉に焼肉のタレ、片栗粉入れて揉み込むんですね。こうすると安い牛こま肉が柔らかい霜降り肉みたいになるんですよ。研究員さん、そうだ、手伝ってもらってもいいですか、せっかくだから。あ、はい、野菜切るの手伝ってもらいます。はい、じゃあ田所さん、はい、玉ねぎ切ってもらってもいいですか。あ、はい、どうやって切ったらいいですか。玉ねぎ薄切りにしてください。おっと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 、田所さん、ん、違う、軸取ってない、軸、おっと、軸取ってから今から取ってもいいですか。手で取る。え、新しい、嘘、包丁、包丁、え、嘘じゃないです。本当に研究しかやってもらったんですね。本当にやってきてないんですよ。え、玉ねぎって、手ほどきをよろしくお願いいたします。マジですか。今これさっといくはずだったと思ったのに。まさかの軸をまず切ってから、これ食べれないですか、これ芯の部分。芯食べれないですか。芯を切ってから、はい、薄切りに切ります。なるほど、お願いします。はい、それ力づくで取ろうとしてますよね今。歯で切ってくださいよ。切れないです。斜めにこう角度つければこうですか、切れますよね。そうです、そうです、そうです。薄切りにしてください。上手上手。菊池さんに人参切ってもらおうかな。はい、細切りに切ってください。細切り、はい、どうやるんですか。まずまず端をちょこっとだけ切って、安定感が、安定感が良くなるようにします。はい、落として、はい、一旦落とします。向きを変えて、はい、薄く5ミリ幅に切っていきます。ここから5ミリ、はい、なんか危ないな。危ないな、なんかもう指危ないな。研究以外ちょっと5ミリの次、今度1ミリになった、はい、危ない。もう危ないし時間かかるから、ちょっとこれ私がやります。はいはいはい、すみません、私がやります。薄く切りますよ、5ミリ幅。そしたら倒して、そしたら端から細く切っていくんですよ。倒してずらすと同じ厚みに、同じ細さに綺麗に切れますよね。ピーマンも同じ厚さに切ります。野菜が切れたので炒めていきますよ。油を入れて、回し入れて、蓋をして炒めます。蓋をすると早く火が通るんですよ。人参を噛んでみて柔らかくなったら、ピーマンとお肉加えます。ピーマンとお肉入れますよ。そしたら菊池さん、炒めてもらってもいいですか。はい、お肉をほぐすように炒めます、はい、押していく、押していく。全然動いてないですよ。全然動いてないよ。そしたら調味料入れていきます。焼肉のタレ、醤油を入れる。醤油を入れます。醤油を入れてフライパンに煮立たせると焦がし醤油みたいになって味がギュッと締まるんです。次はお酢と、おろしニンニク、おろしニンニク、コチュジャン。そして最後に調理があるスープの素。最後はまず炒めて混ぜるだけ。仕上げにごまを、はい、はい、これで完成です。じゃあ盛り付けます。じゃあ盛り付けます。フライパンをずらしていくと、おお、綺麗に盛れますね。盛り付けてスタミナ満点プルコギの完成。ですね、すごいいい匂いがします、ね、いい匂いがもうプンプン、お腹どんどん減ってきました、ね、
どうぞ食べてください。ありがとうございます。レタスで包んでも美味しいですよ。へぇ、私から先とちょっとどうぞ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 。じゃあすいません、いただきます。いただきます。はい、うん、美味しい。なんか味付けもすごく美味しい。これはご飯止まらないですよね。これあ、ご飯いっちゃいますね。いただきます。バッチリですね。バッチリ、バッチリ、相性バッチリです。味は抜群ですか。抜群です。抜群ですか。じゃあ抜群って言ってください。抜群です。もっと大きい声言ってください。抜群です。抜群です。どうぞ。田所さんはどうですか。美味しいです。抜群です。かわいい。抜群ですよね。味抜群ですよね。間違いないですね。焼き肉のタレだけじゃなくって、うん、美味しい。溶かし醤油も効いてるし、うんうん、ニンニクもそうですね、たっぷり効いてますよね。なんかほんとスタミナつきますね、これは。レタスで巻きます。うん、あ、レタスで巻いて食べてみてください。よし、では巻いてみます。レタスもシャキシャキで美味しいです。レタスは作ってないですよ。いや、美味しかったですね。美味しかった、お腹いっぱい。いや、お腹いっぱいです。ちょっと美味しくいただいちゃいましたので、はい、本日のレシピをですね、紹介させてください。え、もうレシピ書いたんですか。頭いい。え、レシピじゃないじゃないですか。今室内にはこのような匂いが充満しているんです。何ですかこれ。こちらがですね、匂いレシピになります。え、硫黄臭などのですね、様々な匂いが今この部屋に漂っているんですね。硫黄、ね、そうなんです。確かに焼肉の匂いがプンプンしてますね。はい、プンプンしてますね。今回ですね、私どもで お片付けの方お手伝いさせていただきたいと思います。嬉しい、はい、ありがとうございます。ではこちら弊社のノンスメル清水化がこれから匂い のお掃除のお手伝いさせていただきます。え、何ですかこれ。匂いのよく取れる消臭スプレーとなっております。嘘、本当ですか。本当に匂い取れるんですか。お任せください。それではお部屋の匂いのお片付けさせていただきます。お願いします。このように匂いが気になるところにスプレーをしてみてください。おお、いかがですか。あ、本当だ、匂いなくなってますね。このノンスメル清水化、あの一流ホテルで使われている消臭スプレーと共同開発をしたものなんです。一流ホテル、はい、どこですか。それではですね、道ママさんだけ特別に。え、教えてください。え、一流。そうなんです。ホテルクオリティですね。そうなんです。しかもですね、このスプレー、はい、香りで一切ごまかさないタイプの消臭スプレーになっております。ごまかさない、はい、あとですね、乾きが早くベタつきも気になりにくいです。ベタつかない。はい、すごい。田所さん、菊池さん、いいの作りましたね。やりましたね。ありがとうございます。それではみんなシュシュします。しましょう。イエーイ。そんなにそんなにやらなくても全然匂い消えますんで。本当ですか。大丈夫です、はい、いっぱい痛いです。いや、そんなにやらなくても匂い消えますんで。ホテルクオリティの消臭効果、ノンスメル清水感。